美味しそうなお好み焼き。お店の周りにはたちまち人だかりが。温かいうちに食べるとね、美味しいんですよ。いただいてます。美味しい。輪島市の避難所で被災者にお好み焼きを振る舞っているのは、広島県から来た佐渡忠和さん71歳。広島でおよそ20年間お好み焼き店を営んできました。佐渡さんが広島から輪島市に到着したのは先月3日。発災翌日に能登に向かうことを決断したといいます。誰かが行かなきゃいかないでしょう。だけど、まあ行って力になれるんであれば行こうっていう、むしろ俺が行かなきゃ誰が行くっていう、誰かの助けになれればと使命感に駆られ、車に支援物資を詰め込んで出発し、全てのタイヤがパンクするトラブルもある中、なんとか輪島市に到着。そんな中感じたのは、食べるものがまずないっていう。被害は深刻で、支援物資もしばらく十分に届かない状況。自分にできることはと考え、お好み焼きに行き着いたのです。一度広島に戻り、鉄板や食材などを準備して再び輪島市へ。朝着いたらもうすぐ焼いてほしいということで、フラフラで焼きまして、ここ何十年間で一番出来の悪いお好み焼きだったんですけど、正直、まあ、皆さんそれでも美味しい美味しいと言って食べていただいて、まあホッとしましたね。そしてもう一つ、佐渡さんはある課題に気がつきました。ボランティア活動の支援や避難所の管理、ペットの保護など、復興には人手が必要だということを再認識したのです。そこで避難所の近くにある空き家を購入し、輪島市に移住して復興を支援することを決断しました。70過ぎの私一人でできることって限られてますので、まあ、今から来ていただく支援者ボランティアの方に泊まるところを確保提供しなきゃいけない。ペットレスキューの猫たちを保護する場所も必要だったので、絶対その家が必要だったっていうこともありますね。自宅はボランティアの宿泊場所や猫たちを保護する場所ともなっています。能登の住民となり、目指すのは一日も早い復興。活動しながら思いのこもったお好み焼きを振る舞います。もともとお好み焼きって、広島がその原爆で焼け野原になった時に立ち上がった食べ物なんですよ。それに通じるものがありますよね。元気を届けると。復興の象徴、広島風お好み焼き。被災地の人々の心と体を温めています。